な音が鳴ってるから吹き方はいいから、はいはい、うん、指の場所ねしっかり押さえてね、はい、はい、どうぞ。しなくなるし、はい、いっぱいこうやって出てこなくなるから、はい、うん、ここだけに当たってればいいんだよ。はい、行きまーす。ぐのまんま。後半の方がいい。まだちょっと当たりすぎだね。はい、多分この辺に当たってると思う。うん、はい、リードも濡れてるしね、かなりね。うん、当たるんですね。この音がただちょっと切れてるなぁくらい、はい、うん、うん、あ、近い近い近い、多分それの度合いね、度合いがもうちょっと上がるか、はい、よし、はい、難しいと思うんだけど、こういうところに運がやっぱり入りやすいのね。今日あえて本当は取っとけばそれ聞いて練習できるんだけど、かおちゃんがそれを見て、吹けるかどうかちょっとね、吹けなかったら教えてあげるから、はい、ありがとうございます。今日やったこのね、タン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 っていうのが自分でイメージして吹けれればいいから。運がないんです。ないない。うん、だから、そうだね、うん、1、2、3でずっと動いてる、ね、はい、こっちはまあ普通だからいいと思うけど、まだ4分の2秒数と4分の3秒数の、うん、ちょっと分かんないよね、はい、だからそれさ、4月の、からさ、だっただからかなりゆっくりだよね、だっただっただ、はい、頭からね、はい、いくよ、ワン、あ、2、せーの、ワン、トゥー、
1,2 うん、そういう感じ、うん、はい、今の雰囲気ってちょっとね、あるとかっこいいと思います。はい、ありがとうございます。よし、 B ね。はい、うん、ドドーさんと、続くと思うんだよね、うん、だからそれは練習の中でさ、ここで吸わなくてもここまでいけちゃうようであればここでも OK、はい、うん、だからまあ練習の時はこことこことここで吸うようにすればいいと思うよ。はい、はい、聞いてる人はさ、おはようございます、こんにちは、今日はありがとうございます、すごく大変な中生きてくれてありがとうございますって喋られてるような感じになっちゃうんだよね。うん、なんかこの句読点みたいなのが欲しいから、はい、うん、まあ、できるだけブレスっていうのは息がなくなるから吸うんじゃなくて、ね、点みたいなそういうこうおしゃべりと一緒だから、はい、まあ吹き切ってしまう気持ちはわかるけれどね、うん、なんかフレーズ終わりみたいなのがちょっと意識できた方がいいよね。はい、わかりました、うん、しっかりしてみて、今よりももうちょっと早い。あ、タタタ